はい、テル・アレクサンダー・ブレセンスです。では本日はヤフーオークションにて出品する商品のご紹介をしていきたいと思います。こちらの商品はジーンズで、ラングラーというブランドですね。ブランドのほどは有名だと思いますけれども、こちらに、はい、入ってます。でこちらの商品で十分にですね、入札の前にご確認をしていただきたいんですよ。というのは安いから購入してみたものの、思っていた商品と違うかった、そういうイメージとの食い違いがないように、こちらとしては最善の写真のご確認と、あとこちらの方で動画を見ていただいて入札検討していただきたいと思います。まずこちらが裏側なんですけど、膝のところがこのように破れていますので、まあ短くして縫い合わせとかする分には問題ないんですけれども、まあ、このまま履く場合ですね、折ったりするのもいいと思いますね。はい、で表の方に行きますが、これ当時ですね、ダメージ加工が流行ってたんですよ。でまあ私もその流れでやってみたんですけど、こんな感じでですね、左の膝だけ穴が開いています。まあ、こんな感じでこう自作なんですけどね、まあ、今となってはこういうちょっと穴が開いたジーンズとかも随分履かなくなりましたね。はい、で表の方の膝の方もこのような若干の使用感、左とあと右の方はまあ比較的綺麗ですね。でウエストなどは表記サイズ見ましょうか。表記サイズは31インチです。でここの、まあ、商品これなんて言うんですかね、品質表示のタグがですね、このようにジーンズの色の青の色が映って、このように色あせて色がちょっとついています。裏側も同様にですね。はい、数値は、メイン 100%、ちょっと文字化け見えないですかね。メイン 100% です。はい、で表記サイズ31インチとあと実寸のサイズ違ってくる可能性もありますので、実寸サイズの方も写真とあと商品紹介の方でも出しておきます。まあ、この商品特徴としては、ここなんて言うんですか、 ここの長さ、ここですよ。ちょっと調べますね。股上と言います。はい、この股上の長さがちょっと長めですね。今やっぱり股上短めが流行ってる傾向は強いかなと思いますけれども、これも本当にコーディネート次第だと思うので、別に股上が長いから商品価値が低いとかそういうことは一切ございません。なのでこういうのも全て検討に入れた上でご入札のほど検討いただきたいと思います。じゃあご視聴ありがとうございました。